花がいい感じになるように。よし、こんぐらいでやってみますか。こちらもこうさってこの上でやろうか。使い古しのファイヤースターターで準備は OK かな。いいか、まあやってみるか。映ってるね。映ってるね。消えちゃった。風があるね。風があるっすか。そのうちつくと思うけど。つかない。失敗したからな。待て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 。風が出る人がいるね。寒気がな、ちょっと。
形だな。乾杯。衝撃がどうだ。やっぱ外で飲むとうまいな。なんでだろう。よいしょ。いい天気だ。